だってがんのメカニズムを人類史上初見つけたんですよ。でも私がこの話したかったのは伝わりました。はい、皆様こんにちは、しんぐです。今日も元気にやっていきたいと思います。今日はですね、実は私が一番やりたかった話なんですよ。これがね、山際勝三郎と発がんのメカニズムってやつなんですね。で、これね、実はその日本の医学史にはね、もう世界的なスーパースターがいっぱいいるんですけれども、その中でも一番すごいぐらいの人なのにめっちゃ無名みたいなところで、でもね、本当は映画にもされてるんですよ。あのうさぎお医師っていう映画があって、それこそね、あの遠藤憲一さんってもう超人気の俳優さんいらっしゃるじゃないですか。その方が主演してますね。で、この人はね、なんとね、人類史上初めて自分の手でがんを作った男なんですよ。これとんでもない人なんです、この人で、長野県に生まれたんですね。で、最初は下級武士なんですよ。その家柄が下級武士の家に生まれたんだけれども、その養子にね、行ったんです。それがお医者さんの家だったんですよ。なので山際はその医者の道に進むんですよね、医学の道に。で、頭良かったんでしょうね。東大に入ってドイツに留学するんですよ。で、そこでね、まあ、神様ロベルト・コッホに出会うんですよね、医学の神様ですね。で、あと、ルドルフ・フィルフィオって言って、この人はね、実は、まあみんな知らないと思います、この人は。でもね、すごい面白いの、この人。どういうことかっていうと、あの、政治が医学だって言った人なんですよ。意味わかります？これどういうことかって言ったら、その、お医者さんってね、一人二人の命は救えますよね。例えば、それこそ医師会とか、まあ偉くなれば、もっと大勢救えるんだけれども、政治家になれば、万人を救えるって考えるの、この人は。それで本当に出馬してドイツに近代的な上下水道を作っちゃうんですよ。すごくないですか。何百万人も救っちゃうっていうこと、本当に。で、世の中ってね、こういうね、とんでもない人がいるんですよね。ね、未だにそのロベルト・コッホ神様ですけど、もう一人の神様覚えてます？最初の動画で話したルイ・パスツール。未だに世界中の研究所ってさ、ロベルト・コッホ研究所とルイ・パスツール研究所だらけじゃありません？未だに戦ってんのかよみたいなね。で、ここですよ。1915年、ちょっと興奮して字が大きくなっちゃってますね。世界初、化学物質による人工がんに成功するんですよ、山際はね。これはね、大発見なんですよ。どういうことかっていうと、がんというものは外からの影響でがんになるっていうことを実は発見するんです。これね、当時煙突の掃除をする仕事っていうのがあるんですよ。で、その煙突工がその皮膚がんになる確率が高かったんですよね。それでその多くの人がね、そのじゃあ炭がタールね。タールが、がんの原因なんじゃないかって、大勢が予測するわけですよ。ところが、みんな諦めちゃうんです。なんでかっていうと、がんってそう簡単にはならないんですよ。はい。で、山際はね、なんと、うさぎの耳に塗り続けるんです。あ、ごめんなさいね。塗るって言うと山際が怒ります。屠殺って言わなきゃいけないんですよ、これ、本当に。もう、屠殺言わないとね、怒るんですよ。要するに、塗って、擦るってことですよね。で、この人、うさぎの耳に3年塗り続ける。あ、ごめんなさい。屠殺し続けるんですよ。どうです、この忍耐力。石の上にも3年って聞いたことありますけど、うさぎの耳に3年は聞いたことないですよね。でも本当にやるんですよ。そしたら、3年目に、ついに癌ができるんです。いや、これはね、もう本当に大発見で、もう本来堂々たるノーベル賞なんですよ。だって、がんのメカニズムを人類史上初見つけたんですよ。そうでしょ？見てください。幻のノーベル賞。これもう、候補になった回数だけでも4回ですよ。1925年、26年、ここ大本命です。28年、36年。で、この人ね、30年に亡くなってるんですよ。で、死後ってノーベル賞取れないので、推薦されたけど、当然取れませんよ、36年。でも死後も推薦されるぐらいとんでもない発見なんですよ、これは。で、もう今日、シングさんちょっと興奮しすぎですね。すいません。で、この年にね、ノーベル賞を取ったのが、ヨハネス・フィディゲルというデンマークの人なんですよ。この人は、
寄生虫による人工がんを作ったっていうことですよね。てんてんてん。どういうことかっていうと、1952年、フィビゲルの研究は、違ったって証明されてるんですよ。どう思いますか？どう思います？すいません。だからね、山際が、まあ、53年まで生きてたら、ノーベル賞取れたんじゃないですかね。悔しすぎますよね。これ実はね、フィビゲルの研究は、ビタミン A 欠乏症の症状だったんですよ。それを癌に勘違いしてたっていう。まあ、私は勘違いって信じたいですよ。でも実はね、1926年のこのノーベル賞誰に取らせるんだっていう会議あるじゃないですか。そこではね、同時受賞が当たり前だっていうのが大勢を占めてたんですよ。でもね、こんな言葉が出てくるんです。アジア人にノーベル賞はまだ早い。は？は？ごめんなさい。すいません。下品ですいません。でも、どう思います？アジア人にノーベル賞が早いってどういうことなんですか、それ。意味わかりませんけど。そうなんですよ。そういう歴史があるんですよ。はい。で、それ、すいませんね。今日いろいろ。でも私がこの話したかったのは伝わりました。そうなんですよ。で、癌のメカニズムっていうのが、今ではね、いろんなことが分かってます。で、誰でも、その毎日その癌細胞ってできてるんですよ。あなたも毎日癌になってるんですよ。5000個癌細胞が発生してます。でも、癌になりませんよね。それはなぜかというと、あなたの免疫が正しく働いてるからなんですよ。その NK 細胞とかキラー T 細胞っていうのが、あなたの癌を撃退してくれてるんです。これはね、癌になってから倒してるんですよ。だから、癌になってるんですよね、毎日。で、なんと、毎日5000勝0敗の試合をしてるっていうことです。すごくないですか？これ野球チームのエースだったら、どれだけ大エースなんだよっていう。だからね、免疫って本当にね、大エースなんですよ。本当もすごいですよね、免疫。で、毎日他の細胞も分裂してるわけですよね。1日だいたい1兆個、誰しも新しい細胞ができてます。だいたいね、8000億から1兆2000億ぐらいですかね。だから、まあ、1兆個としましょうよ、ここではね。そうしたら、1兆個の細胞のうち、5000個が癌になるってことじゃないですか。ということは、0.0000005% の確率で、癌細胞に変異するっていうことですよね。これはもう単純な計算じゃないですか。そうなんですよ。でね、面白いのは、その山際の研究、屠殺ですよね。炎症を起こしていくんですよ。つまり、正解なの、山際が結局。正常細胞が慢性炎症を起こすと全癌変異する。全癌病変する。これが今の常識なんですよ。すごいと思いませんか？山際。これね、どういうことかっていうと、炎症してる組織っていうのはね、分裂が激しいんです。分かってきましたか？そういうことなんですよ。分裂回数が多いほど、当然、その分母が多くなるわけじゃないですか。細胞ができる分母が。そうしたら当然確率が上がりますよね。すごい、わずかですよ。それはわずかですよ。わずかだけれども、結局、炎症を起こしてる人、もう、生活習慣病全部炎症ですから。はい。で、このメカニズムを言っちゃえば、癌も含めて炎症ですからってことになりますよね。はい。で、遺伝的なその癌もあります。アンジェリーナ・ジョリーがその乳癌の摘出、乳癌じゃないのに、その乳腺を取ったんですよね。で、さらにもう一回手術しましたよね、アンジェリーナ・ジョリー。子宮も取ったんですよ、確か、産道と。そうなんですよね。これはね、遺伝子によって発がんリスクっていうのが今ある程度わかるんです。だけど、遺伝子よりも環境の方が影響してそうだっていうのが今の見解ですね。で、ここにそのピロリ菌って、ピロリってなんか可愛いみたいな、ピロリちゃんみたいな、そうじゃないんですよ。ピロリ菌ってね、すごい怖いんです。要するに体内に入ると炎症を起こしちゃう菌なの。で、女の人はね、子宮頸がんにもなりやすい、これは。胃がんにはみんななりやすい、ピロリ菌が入ると。なんでかというと、胃壁が炎症するから。で、子宮頸がんはね、ちなみに、その20歳から40歳ぐらいまでの若い子がなるんですよ。で、若い子もがんになるんですよ。でもね、今その子宮頸がんは、その病院でね、検
差で、その予防もできるし、その予防接種もありますね。だから、その気になる方は、行った方がいいかもしれないですね。一度、病院に、女の人。で、最近ね、ちょっと面白い研究があって、P53 遺伝子っていうのが今発見されてるんですよ。これね、私、まあ、いろんな本読みますけど、その P53 遺伝子って出てきた時に、53ページまで戻っちゃいました。うっかりね。これ、遺伝子の名前でした。で、P53 遺伝子を持ってると、癌になりにくいっていうことが分かってるんですよ。要するにね、この遺伝子が癌を抑えちゃうんです。で、これをたくさん持ってるネズミ、マウスか。マウスっていうのを、その実験室で作るんですよ。そしたら、どうなったと思います？やっぱりね、癌にはなりにくいんですよ。だけど、平均寿命は短かったの。ね。要するに生命って謎だらけなんですよ。癌を抑えたら早く死んだんですよ。不思議じゃありませんか？これね、老化速度がどうも早かったらしいですね。で、その今医学がどんどん進化してるじゃないですか。例えばね、その今の10歳の男の子の平均寿命って、今日10歳の子ですよ。平均寿命どこまで生きるって予測されてるか知ってます？平均寿命107歳です。っていう予測です。今はね。で、そこまで伸ばしてどうするのっていうのもありますけれども、だからそれこそ本当100歳で働いてる人がいても、全然不思議じゃない時代来るでしょうね、もうすぐ。そうなんですよ。はい。で、今日の話はまあこういう話なんですけれども、その、癌は、例えば、その抗がん治療とかあるじゃないですか。で、抗がん治療するといろんなこと起きちゃいますよね。あれなんでか知ってます？あれはね、その癌細胞をやっつけるのが本来の目的なんだけれども、当然正常な細胞も、その、一緒に破壊しちゃうんですよ。で、やっぱり弱い細胞から殺されちゃいますよね。一番弱い細胞が、髄液なんですよ。要するに髄液で免疫って作ってるんです。だからいろんなことになっちゃうんですよ。まあね、今度その、癌の話はもう一回ぐらいどっかで機会があったらしようと思ってます。ということで、今日の話面白かったでしょうか？楽しかったらチャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。